はい、タイバムクーヘンです。例えばですね、赤羽駅東口にいます。ここからですね、西口に行きまして、ここから赤羽台団地向かいたいと思います。赤羽台団地っていうところがですね、国指定、重要文化財がですねあるですね、団地 UR ですね、あるところなんですけども、そこにちょっと向かいたいと思います。歩いて多分10分ぐらいのところなので、このままちょっとまっすぐ行きたいと思います。赤羽台団地ですね。でその後に、霧ヶ丘団地っていうのがあるんですけども、そこはですね、激渋の、商店街があるという形でですね、ちょっと私も興味めちゃくちゃありますんで、ちょっといつものパターンでですね、激渋の空間を歩きたいと思います。じゃあまっすぐこのまま進みましょう。さっさと行きます。ここはですね、何回ももう来てるですね、私のテリトリーの、赤羽駅、まあ、西口ですね。イトーヨーカドーがズドーンとですね鎮座しましたけども、イトーヨーカドーが出てきましたね。まあ行きましょう。まっすぐ行ったところにですね、そんなに国指定の有形重要文化財があるとは思いもしなかったんで、ちょっとどっちかわからないですけども、ちょっとまずは行きましょう。多分こっちだと思うんだね。まあ逆らわずに行きましょう。こっちですね。ズドーンとですね、今埼京線が通過してきましたね。埼京線かな、高崎線か分かんないですけども、赤羽はですね、本当に何だろう、すごいですね、これから発達する街だと思いますよ。何でしたっけ、湘南新宿ラインと、あとは上野東京ライン、両方通りますからね。ずらーと、イトーヨーカドーがね、完全の鎮座ですね。国際工業が通過してきました。イトーヨーカドー、ずらー。赤羽駅からこっちだと思うんだけどな。行きましょう。日テレベレーザ。これ何回かね、通りましたけども。赤羽のぐるっと回った時はであったんですけど、こっちの方は今日は、駅のもっとまっすぐ行きますんでね、見ていただければいいかなとは思いますけども、イトーヨーカドーですね。まっすぐ行きましょう。そこは渡りましょう。あ、いいんじゃないか。赤羽西ですね。赤羽西です。
東洋大学。東洋大学ユニバーサル。トンネルがありますね。東洋大学。ヌーベル赤羽台。ちょっとここまで来たんで一旦切りましょう。